サです。グレンゲ歌ってますよ。私の曲です。これ聞いてます。ダマ練習中。リサの呼吸1の方山田リモス決まった。やった。ありがとうございます。あの子が歌ってんだね、これね。嬉しい。リサの呼吸練習したんですよね。うん。リサの呼吸2の方公式バット何グリップ長め2の方何チンプレイコープレイ始まったよ。まずはオープニングチン。さあ一直基本通りセンター返しといこうか。おらい任せて大島に任せて任せてくだ。あれあおいこいつだろ。取ってないの。何してんですか大島さん。取ってないじゃん。あいつなんで。いや任せてとは言ったけど取るとは言ってないんですよ。ちゃんと聞いといてよ。取るって言うからそういう時はちゃんと任せてって言っただけなんだよね。どうも中田翔ですよ。うん、これ気合い入れて痛いよ先輩。痛いってそれは。これでね切らないから。何逆に大丈夫ですかこれ。おい痛っ。ま、何してんだ。よくも中田にやった。お前ただじゃおかないからね。さああと1本で255ホームラン。お嬢ちゃんのとこまで飛ばしちゃうよ。翔中田なんだからよっしゃの方だ。来たよお母さん。来たよ中田翔さんのボール来たよ。来てない。ちょっと待って。いろいろあった。すごいいろいろあった。どうした。踏み損ない際にこれこう足もつれちゃってで見たら入ってないしで行くのかって戻って。いろいろあった。落ち着いて。入ったと思ったんだろうね。入ってないんだもん。あと1本だからさ。おいしょ。痛いんですよ。ちょっと待って。これね履正社の頃練習してない。この練習なかった。お尻にボール当てんのちょっと取れてる。ボールついてません。お尻にあれ取れてるかな。すごい感覚あるんだけど。いやびっくりした。危ないよ危ないよ。これ危ない。びっくりした。もう避けるか来るかね。いやマトリックス見ててよかった。マトリックス見ててよかったよ。それでなんすね。キアヌ・リーブスの作品結構見てる。スピードも見てるからね。うん。さあキャンプですね。これちびっこの大声援が飛んでますよ。来ました。おっ なるんじゃないかと。うん、ありがとうちびっこたち。うん頑張ってジャイアンツの皆さん。うわすごい原さんだよ。うん元気出るね。今年も優勝目指して頑張るよ。うんうわめ食べてえな。二日酔いだろこれ。ラーメン食べたい。いやおかしい。ナレーションがおかしいね。何起きたのかお前な。おい、いやすいません朝ラー行きたくて。こんな顔腫れるかい。さあここはちょっと締めていきたいな。ピッチャー交代だろ。ピッチャー交代。すいませんでした、すいませんでした。お待たせしました。どうも中川登場です。ありがとうございますよ。気合い入れて。おっと違うよ。呼んでないよ。呼んでないよお前のこと。いやいや全然あれ通りかかっただけなんで。全然いやフラッと寄っただけなんですよ。通りかかっただけなんですか。あれもう一回ブルペン戻れねえよな。恥ずかしくて。バックします。呼んでないよ。バックします。あの方ですね。なんで中川来たんだよ。もう違うんだよ本当に。デラロサだよ。どうなっちゃってんの。お待たせしました。いや私乗ろうとしたらあの人乗っちゃったからびっくりしましたよ。どうだよデラロサ呼んだんだよ。何もできないわな。うわ怖え。いけますよ。怖いね。どうだ。いったでしょ。オッケー。脇で取ってるんですよ。脇で取ってる。あ、どう
ことないのよ。あ、さすがですね。朝の検温大事ですね。どうも、東方高校藤島、吠えちゃいますよ。どうだ、まあちょっと長いが、すいません、すいません。いや、ナイスピッチングなんだけど、うん、ちょっといいかい、すいません、ちょっと高かったっすね。いや違うね、違うね、うん、ナイスピッチングだったんだけどさ、はい、うん、まずその前にさ、ちょっと分かるよね、うん、いやすいません、ちょっともっと腕振ってきます。いや、はい、そういうことじゃないんだ、うん、ピッチングはいいのよ、はい、ありがとうございます、うん、ピッチングはいいの、ありがとうございます、うん、いや、ピッチングはいいんだけど、はい、ほらほらほら、お前だけ違うじゃん。ちょっとやっぱこう前に体重乗ってないというか、いや、あなただけ違うんですよ、はい、おはようございます。いや、おはようございますじゃなくて、いや、気づいて、おはようございます。気づきましょうよね、うん、大人なんだよ、うん、ね、もう先ほど低めコントロールで、はい、いや違うね、気づいて、うん、じゃ気づこうよ、おはようございます。まだ分かんない、いや違うよな、そんだよ、あいつな、マーク違うよな、マークな、はい、おはようございます、おはようございます。いや違う、マーク違うんだよ、おはようございます。いつのやつだよ、スーパースター、スーパールーキー、ゴールデンルーキー、佐々木朗希。佐々木に行くところにはもう人だかりが絶えませんね、やっぱりね。見せちゃいますよ、大船渡。ああどうですか、大船渡で行きますね。大船渡で投げてんだな、勉強になるな。地元愛してますんでね、芝も好きですよ。どうもどうも、はじめまして、秋元と申します。あらららら、え、本当ですか、はい、知ってます僕のこと、はい、あら、え、一番好きなお笑い芸人さんって誰なんですか。いいよ、佐々木直さんです。いや、あ、そうですか、言わせるなよ。いやいや、僕も一番好きな佐々木は朗希ですから。いや、じゃあ記念に普通の釜取ってもらって。欲しがっちゃった、いや、欲しがっちゃってるじゃないの、山崎さん、素だね、随分と。感じのいい芸人さんですね、本当に。感じのいい芸人さんですね、佐々木君の方が素晴らしい。どうも、東方高校から。来た、石亀です、どうだ、ナイスバッティング、ライン際オッドOK、プロ初ヒットなんすよ。すごいでしょ、もう打っちゃってんですから、私将来の主砲候補です、負けてないですよ、滝野ですよ、滝野も初ヒット、プロ初ヒットなんですよ、ありがとう。まだちょっと待ってくれって、おいおい、なんだこれ、よっしゃ来た、なんだこれ、うわ、あ、え、嬉しい、めちゃめちゃ花火上がってんじゃないですか。え、神宮ってプロ初ヒットこんなやってくれるんですか、いつどんなた、いや、おめでとう、おめでとう、すごいね、おい、いや、嬉しい、なんか、すごい、こんなに、いやいや、俺も初めて見たよ、いや、おめでとうね、うんうんうん、すごいな、阿部も負けてませんから。さあ、今日はよく打つな、中日、逆らいません、私は、うん、たまに、あれ、うん、ちょっと待って、逆らわない男、あれ、いや、今度何、初ヒットとかじゃないけど、何の祝福、これは、あるんですね、あ、そう、いえ、安倍のために、その初じゃないのに、ありがとうございます。すごい風船飛んでますよ、これ安倍さん、風船がすごい綺麗だな。中居正広のプロ野球ピンプレーコンプレー大賞2020スタートです。さあ、1年に1回ですからね、はい、今日も豪華な方々に来ていただきまして、いや素晴らしい、ちょっとアクリルがね、ちょっとそうです ね今回は無観客ですし、ね、美濃さんは肖像画として見張っていただくということです、はい、滑らない話に出たわけじゃないですよね。違うって。今年球界で大活躍した豪華選手の皆さんはリモートで参加、そしてスタジオには巨人元木ヘッドコーチと、今年惜しくも現役生活に別れを告げた元阪神藤川投手、さらに徳光さんをはじめ豪華審査員の方々に今年の珍プレー好プレー大賞を決めていただきます。松田選手、はい、4連勝できるとは思っていましたか。いや、全く思ってません、うん、忖度してるような感じになって藤川投手から見て、まあ、背の、うん、はい、優勝したチーム、王者強かったです、ね、ショックですよ、自分たちも。あ、やっぱりセリーグの身としては、セリーグの選手、他の選手ってそういう思いだったりするんだ。同じだと思いますよ。大島さん、どうでしょう、うちが出た方が勝てたんじゃないかって。それはない、大島さん、それはない
もどきさん、それはないです。大島さん、口がすぎますよ、本当に。ちょっと遠いとこにいるからって。中田選手に聞きたいんですけど。あ、中田選手に聞こう。はい。ソフトバンクのピッチャーってどうやって打つんですか。あのね、それを分析するのがあなたの仕事。聞きましょう。そうでしょ。どうです、中田さん。お、言われたら。実はですね、うん、僕も今年全く打ってないんですよ、ソフトバンク戦。中田さんで打てない。ゆきぽよとかに聞いた方がもしかしたら全然発想違うのが出るかもしれない。聞いてみれば。ちょっとゆきぽよ、ちょっと本当モイネロはどうやって打てばいいのかちょっと教えてくれない。モイネロ、モイネロ、シャンパン開ければいい。シャンパン開ければいい。打席前に。さあ、今年も選手の皆さんから、はい、いろいろとアンケート投票してくれたということですね。今年もプロ野球選手会の協力バックアップのもと、12球団の選手およそ500名にアンケートを実施。最新の珍プレー好プレーをお楽しみいただけます。はい、清明さん、お、これね、中田翔さんのですね、あら、四足歩行ですか。これがひどい。ありましたね。セカンドルイジュル、多分あのハイハイしてたような。中田選手、そんな可愛い一面あるんですね。はい、いやでも結構あのベンチから見せて、あの大男がハイハイするのもちょっと気持ち悪いなと思いました。ちょっとあの中田さんのなんか癖が出ちゃったわけじゃないですよね。はい、違います違います。さあ、それではラインナップ参りましょうか。はい、見てみましょう。先ほど届けしたオープニングチーンから好プレーまでの9部門となっております、はい、そして今年は40年目突入を記念して伝説の爆笑珍プレーも合わせてお届けします。じゃあ参りましょうか。参りましょう。続いては杉谷選手が大活躍、パフォーマンスチーンです。あら、ティモンディ出てきたね。一発目だって。感動の始球式だったよ、ティモンディ。やればできる。どうした。約束してたんだよね。泣いてる。泣くなよ。いい、めっちゃ泣いてる。いいね、素敵。ティモンディ、皆さんに勇気を与える一本をお見せします。やればできる。出ました、大美魂ね。魔法の言葉、やればできる。ナイスボール。すごいな。すごい球投げるじゃない。いい球よね。いい球よ。夢かなってご満悦だね。やった、素敵なコンビ。グレープカンパニー、我々事務所な。さあ、続いてはパフォーマンスチン。そうですよ、はい。ダマツが、よいしょ、ちょっと危ない、ちょっと待って、ごめん。今のはね、熱くない、全然熱くない。もうやめましょう。いやいや、熱くない、全然全然、こんなじゃ熱くないよ。火ついた、やばい、火ついた。いや、ちょっと待って、俺に火ついたよ。熱いの届けるから、どうだ。入っちゃってるよ。どうだよ、熱いだろ。入っちゃった。熱いだろ、いや、何よりも熱いだろ。熱いけど。もうね、暑いか暑くないかだけだ。俺って入っちゃってもいいのよ。暑かったな、今の、あの暑かった。うん、そうだ、やっぱね、つけ麺も初盛りなの。この放送はご覧のスポンサーの提供でお送りします。あ、すいません。んすいません、ちょっといいですか。はい、ちょっと中田のね、まあまあホームランっていうか、まあそのまあ打った後、うん、なんで最終的にポンっつってこう、うん、ツンっつって、うん、それでドンなんつってで、私もやりますな。はい、うん、どういうこと。矢野さんに言われちゃったからね。一発ホームラン打っとくよ、これ。期待に応えないといけないからさ。はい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 、矢野さん、お待たせいたしました。矢野です。うん、これやりたかったんですね。これなのよ。じゃあ言っといてよかったよ。おー、終わんの早いぞ、お前。もっとカメラ目線だろ、お前。押すの、もっとやれよ。おいしょ。いったね、青木。
上田です。今日の主役ね、青木さんのホームランじゃないでしょ。上田を見てよ。全然出てないよ、ね、はい、ナイスナイスナイス。いや俺だろう。おいおい、さあこれもいったね。サンキュー。今日の主役は上田です。高橋監督もやってたもんね、クリスタルキング。村上です。打っちゃいますよ。手法だからね。すごい打球。どうですか。まあまあしょうがない。打つようになったら打率上がってますから。特殊シーズンの衝撃。レフリーもない。意外に速いんですよ。走れるんだな。いや走れじゃ一瞬なんかみんな舐めてるでしょ。ここは慎重に行こうね。よし。はい。完全に盗んでるもん。舐めてたでしょ、なんか雰囲気遅そうってよく言われるんですよ。あ、早いな、思ってるよりな、うん、くそー、三塁まで行かれちゃったか。ここは抑えたい、悪い。うん、ちょっと待って。どうですか、これ早いんすよ、早いんすよ、マジで。すごいな、やれた。1イニングでサイクルスチール。すごいじゃん、サイクルスチール。41年ぶりだったよ、俺。これすごいね。まさかね、僕がやると思ってなかったでしょう。うまっ、うまっ。いやー、長さん、じゃあ、痛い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 。見えないでしょ、下から来るから。うん、アップ。そう来るな、見えない。そう来るな、こう来るな。ちょっと入ってる、ちょっと入ってる。マジマジマジ、ダメダメ、当たってる当たってるね。わかるな、喉元で当たってるから、もうこう行くから。強すぎや。おっかー。すごいでっかい声出してね、あの人。何やれ。よしよしよし、儲けた儲けた儲けた。うん、出りゃいいのよ、ロイに。声でかかったの、お前な、おいな。さあ、次も行きますよ。はい、当たってる当たってる当たってる。え、当たってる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 。ほら、ほとと見て、すごい、これ出してるじゃん。当たってますよね。当たってるけどね。当たってた。当たってないわよね、あれね。いやいや、嘘つかないですからね、当たってるから。当てねえだろ、お前。うん、達川さんと一緒にしないでよ。よし、右でも打っちゃおうっと。当たってたかな。うん、ここはチームのためだ。あれ、うん、チームのためだけど。これはね、だんだん急いじゃった。うん、当たってる当たってる、うん、これはね、当たってる。いや、当たってる当たってるよね。ただいま杉谷選手がバントした打球にフェア地域で触れたため、アウトとし試合再開します。当たっていい時とダメな時があるんですね。まあ、ルールだからな、覚えとけ、これな。はい、うん、ハヤトです。心配ご無用っていうね、ナイスバッティング。あと1本の差し合いでさ、1打席目に打てる男って俺しかいないでしょ。出ました、ね、史上2番目のハヤトで2000本安打。持ち越したくなかった来年に。うん、おめでとう。さあ、そして坂口さんですよ、これ。そう、なんと1500安打がかかってる。頑張れ。アイヌバッティング。いやー、今年も記録がたくさん生まれたね。おめでとう、佐藤。おめでとうございます。ありがとう。村上さん、すごいですね、もう1500なんて。いや、坂口降りじゃないの。すいません。いや、坂口降りじゃないの。いや、どうりで異常なスピードだと思って、村上さんが1500だと。いや、違う違う違う、そうそうそう。いや、村上さんで1500ないですもんね。すいません。坂口の1500、びっくりしたな。03年、05年だ。
来ました。13年ぶり JFK が、うわーすごいですね。キャンプで揃いましたよ。ウィリアムスか。ジェフやで。ウィリアムス、ジェフが一番やん。あれ岡田監督の声しない？あれ岡田監督来てんの？松村さんかい。いいピッチャーですよね、やっぱりね。さあそんな藤川球児も今年引退。ありがとう。最後の甲子園みんなありがとう。いいね、ここ監督ありがとうございます。グリーン、そうだよ、俺たちの誇りだったよ。いくぞマッスル。これすごいね。火を吹いてるでしょ。まだ痛ますね。あれだす、どうだ。ありがとう。来るものがあるな。最後にはふさわしい、なんかこうマウンドっていうのかな、甲子園で。ありがとうございます。あれ次岡本だった。涙も出るよね。ありがとう刑事。いろんな感動があったな。いやいやいや、お疲れ様でした、ね、もう悔いないんですか？全くないです。いつでもやめたかったですね、正直。いつでもやめたかった。あんなまっすぐ投げといてまだまだやれそうな、まっすぐ、ね、やれるでしょ。なんかお客さんの、まあ、4万人とか超えるお客さんをがっかりさせて返す可能性があるじゃないですか。やっぱりそれと自分との自分のパフォーマンスと比べた時に、もうそろそろって分かっててやるのってやっぱり嫌じゃないですか、なのでバシッと切りました。しがみつきたいよね、俺らだったら。めちゃくちゃ痛いです。そうですよ。いつまでも芸能界がいいです。いやどんだけ悲しませてもね。さあそして日本ハム中田選手と杉谷選手ですけども、仲良しなんですね。いいコンビ、うん、こいつチーム内で嫌われてるので。ちょっと待って、爆弾発言。僕が相手してあげないと一人ぼっちなんですよ。あ、そうなんだ。そうなんだじゃない、そうなんだじゃない。中田さん的にはちょっとね、気使ってんだ。そうです、気使ってあげてます。いや、気使って首絞めるのおかしいじゃないですか。ねえ村上さん、はい、上田選手がそうね、はい、あそこベンチで、なんかベンチすごく温めててくれるというか、声の出る選手だってお伺いしました、ね、はい、うん、ベンチ裏でちょっとほっぺたにキスしてもらうとホームランが打てるっていうジンクスがありまして。え、上田さんに？はい、そうです。なんだそれ、どうしたどうしたどうした。なんか強さんから、お前最近打ててねえから俺のキスあげるよって言われて、ほっぺたにされて、うんうん、そしたらその日に打ったんで。その日打ったんだ、はい、調子悪くなったら僕から、あの強さん注意してくださいどういう関係なんでしょう。どういうことよ。女神だね、ある意味じゃ。さあ松田選手もお伺いしましょう。ファールになるんじゃないか、ベンチ、スタンドに入るんじゃないかどうかっていう打球、怖くないですか？多少ありますけど、うん、取れない時の恥ずかしさの方がなんか、うん、あるので。恥ずかしい方が上回っちゃうんじゃないかと。はい、うん、取った時はですね、やっぱりすごい歓声くれるんですけど、取れなかったらあーっていう声も聞こえるんで。あ、なるほど。現場の空気がね、本来取らなくていいぐらいの球ですからね。そうですよね。さあ続いてまいりましょうか。新プレーの定番、痛い鎮です。あよ、あた、ちょっと待って、頭だけ倒れそう。痛い、握っていい、ごめんね。うん、いや、食らってももうクラクラってなっちゃったから、手だけ握らして、お願い、ごめんなさいね。うん、すごい安心する。うん、いいと思うよ。よし、今度は、うん、さあ、はいはい、邪魔よ。いや、ちょっとな、ってさ、はい、そういうことじゃない。一回手握ったからって、ちょっと彼氏面的な感じない？ちょっと違うから、ね、そういう気持ちやってないから、ごめんなさい、うん、いやいや別にいいんだけど、いや勘違いしないでよ。すいません、ついてくるじゃん、だって。いや、いつも後ろにいるんですよ。いや、そうだけど。おいしょい、ナイスボー、ナイスボー。痛い。え、いや違うのよ、うん、いや見ないで取ろうとしたから。いや投げたよね、僕見ないで取ろうとしたら、いや、回キャノン早い。いって、
何してんのよ千賀ちゃん。ごめんなさい、ごめんね。ちょ切り替えていく、切り替えていく。ちゃんと見てカッコつけるからよ。すいません、うん、見て取りゃいいんだよ。矢野ちゃんとやる。いや何考えてんだか本当に。切り替えての、あ、よいしょ。あっ、ちょっと待って。え、狙ったでしょ。え、狙ったよね。当たったの。いや当たったっていうか狙ったよね。でフォークでさ、俺が笑ったからでしょ。違う違う違う。いやおかしいじゃん、あんな落とすね。当たってんね。いつまで落としてんじゃん。当たってるな、あれな。報復だよねこれ。いや千賀を怒らせたら大変なことになるわ。よし、分かってんな。分かってるだろ。うん、ちゃんとな、頼むぞ。うん、あ、ここはしっかり抑えたいってことな。バントか。よし、ちゃんと仕事しようと。あー、ね、走った走った走った。バント、走ってる。なんで言うんだお前、なんで言うんだよ。いた、ちょっと待って。いろいろ怒って。うん、いや大変だ。押したら走ってるよ。てだからなんでお前言うんだって。お前当たって俺にも当たってるから。ちょっと待って待って。うん、いやだってこうなったらランナー走ってたんで。でも投げたんだよ。そういうことじゃないんだよお前。俺に当たってなんで言うかな。お前走ったって。いや信じられない、言わないから普通。ダメだよこの人。分かるよね、温厚じゃないの。ダメだ、ダメだ。もうここは丁寧に投げときたいとこだね。俺は温厚じゃねえからな。うん、ああ来た。温厚じゃねえっつったよな。お前ちょっと怖い。うん、お前見ろこのネックレス。お前締め上げるぞ。お前見ろよこれ、ぶっといので締め上げるぞお前。怖い。何すか。どうも青木のりちかです。打ちますよ。あ、これダメだ、本当に痛い、すごい痛い。あ、ダメ、一番のりちかの弱いところ。ごめんなさい。いやこの部分一番柔らかいのよ、ノリチカの中で。ダメだダメだ、もう帰りますね。すいません、お先失礼します。うん、すいません。帰っちゃったな、ノリチカさん。いや鉄とか黙っていないよこれ。ノリチカさん、ちょっとごめんなさい、なんかうるさいな。うん、何ねえ。あ、なんだそのお前マスク、色付きマスクじゃないかお前たち。なあ、し白じゃない、色付きマスク持ってるだろう。球団に合わせてこの赤だろうこれ。いやいやちょっと待てよ、色付きマスク、ちょっとよこせよ色付きマスク。ソーシャル、ソーシャル、ダメですよ。三つはダメ、ご時世ダメ、ご時世ダメ。いやこっちはさ市販のやつやってんだからさ。お前球団で作ってんだからこの赤。市販の、まあまあ、せいやさんごめんなさい、ごめんなさい。今度ねタフマンおごりますから。頼むよ。いやヤクルト、もうヤクルトレディからしか買えないやつ送りますよ。離れよ、ソーシャル、ソーシャル。そうね、ね、行きますよ、ウィーラーですよ。うん、うわ打たれたくないね、ここ。よし、ダッチャー、ダッチャー。あー、ごめんなさい。グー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 ですか。優しい。グーっていう人いるんだな。優しい。すごい人だな。ありがたいことだよね。お、来た来た来た。いて、うわ、松井さん。はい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 、相変わらずすごい人気じゃないの。はい、わかりました。サインでしょ、サインでしょ、サインでしょ。はいはいはい、あなたも、はい、ちょっとごめんね。はいはい、そろそろもうおしまいね。おしまいおしまいおしまい。はい、痛い痛い痛い。嘘、なんてことするでしょ、本当に。前切れてったね。さあ、ボールを取ってそのまんま。どうした今の。あ、そうか、アウトだ。いやー、痛い痛い痛い。よいしょ、はいやー。あ、もうここ死ぬのが分からん。やだ、もう当てる場に当てて。やだ、もう何回の時だもん、おじさんだもんね。みんな痛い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 
痛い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 
ベース。滑り込んで。どうだ。ガッツン。わあ。いやひどい。あこれひどいね。ひどいじゃない。これひどい。まあ、いや。何お前倒れてる。大丈夫かお前。どうしたのほら。しっかりしろお前。どこどこ行ったの。やっぱさ。くそ。わかい。わかい。気にすんな気にすんな。気にすんな。かわいそう。冗談じゃない。今のわざと。おっくらっやばー挟まれたぞそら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 挟んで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 さっきのおかげだあいたあいたあいたあお前お前お前ここここここう来てどうだ一発いってえそれタッチじゃなくてパンチあったったったざまーみろへへん仕返しだよよしあっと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 どうしたこれやばいこれやばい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 これやばいどうしたダメですあ筋がこれダメだ筋がさてと俺のドンがどこだっけなはいはい自分で取りますからねうんここここやねはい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 あ、こんな奥に入れちゃったのか。いや、あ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 、どうしたのは夜袋壊してたでしょそしたらこんなとこにこんなの立ててるってコツンってぶつかっちゃって痛いのやっぱ痛いわだからお前気をつけろってんだお前なあほらしっかりかぶってこい帽子かぶってはいすいませんおいて今日はよくないよあそこ出てんだ今日は大当たりやなやばいよこれおいおい目が落ちるだぞ目が大丈夫かおい返事から返事からおい医者呼んだ方がいいんじゃないか医者医者呼べベルトよりもベルト無事かおいどうした医者呼んでます医者どうしたね医者ああ短歌よりも先の医者だよはいよはいよ医者おっさんどれどれああ見ただけでわかるうんわかるわかるこれは失神だ。目に運ぼうぜ。大丈夫か。早く医者に連れて。ただよくないさああいうなんかこう当たるみたいなこのチカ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 セーフってあれもセーフなんてアピールですよ当たるの分かってるんですよいや分かってないです、ね、たまたま当たったんですよ本当ああいういやらしいプレーうまいですよね井端も大げさなんですよ井端今その後の自分の方が大げさあらかにやられ返してるうっけあれはあれは走塁ミスをごまかしてるだけですよ、ね、なんかちょこまかしてましたもんねあれ
いやそれこそ高岸君なんて子供の頃に見てたようなチンプレーも出てきたんじゃないですか。そうですね。でも好きな選手っているの、うん、僕全員大好きあそうか全員のタイプ、そうだけど出身どこ。出身は愛媛です。やっぱり四国っていうか西のやっぱり球団ちょっとひいきにしてやった。いや全部大好き地球上の全球団のファンですさあそれは続いてまいりましょうか。男たちの熱き戦い、伝説の乱闘チンです、うん、よし俺は今度は我慢しねえぞ。ならこんなことはさあ行きます。どこでやってんだどこでやってんだこの野郎一発。やばいやばい。誰決まって金的どうこの野郎一発。ほらこうやってやってるじゃないか。ほら我慢したんだ。ほとってほらやばい。今さ何とかするんじゃない。小林さんはさあ来いよ巨漢マイヤー。それ木田さん、ほら木田さん負けやがったお前。すいませんどうも申し訳ない。やばいやばいやばい。この野郎謝ったって許さない。誰当てたんだ。悪いな、申し訳ない。しげさん抱き上がって本当に。まあトライパスでございます。かっこいい。逃げるんだ。誰も立ち向かったな。そうそう抑えろ抑えるぞ。みんなで抑えるんだ抑えるんだ。そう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 。二人を引き離せ引き離せって。飲み越しやれんだから危ない危ない。怪我したらどうすんだよ。俺言ったんすよ。昔はねこういうのは良かったんだよ。そうなんだよ。野球じゃねプロ野球で怪我しないんですか。食らって雨が降ってきたのか。おい西村さんまた行くか。おめっちゃ怖い。バロン作戦があったから。おいおいおい。うるせえよ、ね。怖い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 。そら今のうちに止めてある。うるせえってどうしたら一つやつが。なんで俺殴るとこの野郎。キャッチャーでいらっしゃい。右が一発決まっちゃった。ほらほら。ダメだこれ右のアッパー。そしてうわー。左も強いやつだ。ほら。今左も強いんだ。右アッパーがやっぱり効いたら。右アッパー入ったね。顔を起こしといて。おっと。こんなもんじゃ俺は。許さねえぜってんだよ。ほら石足崩れるのしかかる。出ました。ビースト出た出た出た。これはまずいけどさ。まずやばいよこれ。やばい同士。さあやばい。行くからな。どこにボールを投げてお前どうするんだよ。許さねえぞ。このようにでかいよ。投げてくれ。始まっちゃった。だぞ後ろから殴ったらこの野郎。おめえが下がこの野郎。あの高橋さんえらいことになったから吉田さん言ったんだ。だからいわゆるその乱闘戦でいけないんだよ。本当に寄せってんだよ。本当に危ねえ危ねえ危ねえ。強気にうわずれえた。パワーとパワーの炸裂だぜ。あらおい、頭の下に俺が怖いね。我慢しねえ。やっぱりしねえよ。いっちゃったよ。早く止めつけて。なんだこれは。一発、二発、三発。あぶらぶら、来ました。大変だから早く止めろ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 。俺これ怒るのだ。本当に飛びかかっていってやるべきばっちゃん。もう相手も飛び蹴りで返すけども抑え込まれた。一発、二発、三発、四発。どっちも勝とうとしてるっすよ。ガッツン。すごい。それやってね、右で。いやすごいパワーの炸裂。これは引き離すしかありませんよ。もう離せないと引きちぎってもらって離せ離せ離せ離されてエルさんだよ。よし一世一代の大チャンスだ。結果出すぞ。うわクイさんおりゃどうだ。いったんじゃないこれ。神戸と呼ばずに神戸です。はいどうもどうも神戸がやってまいりました。どうもありがとうございます。神戸
私どうですか、ね、神戸思う。もう嬉しくしょうがないんだろうな。神戸です。神戸見てろよ。よっしゃ、連続ホームランっていうのもいいよね。わざとだろ、ワンクイーン。わざとだな、集まれロッテの面々。おい、わざとに決まってんだろ、あんだろ、わざとやったんだろうよ。ねえ、西村さんからも言ってくださいよ。ねえ、黙ってない、西村さん言ってくださいね。あんたはしゃぎすぎなんだよ、さっきのさっきそれだったら、こうしてね、こうしてね、こうしてね、おい。いや、そんなはしゃいだったかな、俺。はしゃいでたよ、あいつはやっぱりよ。まあまあまあ、確かに、うん、神戸ははしゃぎすぎたな。あれは間違いない、はしゃぎすぎだ、うん、やっぱ、あんなはしゃぐか、お前。まあいろんな乱闘ありましたけども。すごいね、昔ね、藤川さんね、なんか今まで残ってる乱闘とかございましたか？ガルベス選手とやっぱ山崎さんのは結構、山崎さんも対戦しますし、行くんです。やっぱ清原さんもそうですけど、だんだん行きづらくなるんですよね。うちにいや行けないですね、あんな形になるの嫌だし。あやっぱりやっとく意味はあるんですね、やっぱかましとく意味は。そうですね、だけどマウンド立ってそのケースで絶対逃げちゃいけないじゃないですか、うん、本当は逃げたいけど、うん、チームの顔もあるしってなると、やっぱりああいう場面に出くわしたくないんで、うん、まあ、本当はだから主力じゃない投手がやっぱり行きがちですよね。やだなそれ、秘書が勝手にやったことですパターンね。さあ、行きどうでしょう、うん、ね、こういうチームプレー。ちょっとヤンキー気質の方が多いんですかね、ん、野球選手で。あ、乱闘、うん、今 の、 あのダチョウさんみたいな感じですよね。いやいやいや、そんな伝統芸じゃないから。さあ、それでは続いてまいりましょうか、うん、ミスターチンプレーが続々登場。名人チンです。名人チンプレーが続々登場。さあ、特集ですか、かっこいいとこやってくださいね。さあ、ご覧いただきましょう。さっそく行方、羽生宇野さんがそのボールの場所で勝った。ボールは大きく弾いて点々と本棚しかに当たった後、おでこ。大丈夫ですか、宇野さん。8番キャッチャー北部、キャッチャー松川。一回北部松川間違えちゃったね。よっと、おっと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 、さらっとボールを拾ってストレー、一塁へ、アウトだアウトだアウトだ。あれ、何やってんだたっちゃんは。おい、ちょっとだけ、こう、だ寄らないで寄らないで、そう、入っちゃった、どうしたたっちゃん、だ入っちゃった、おっとっとっと、落としちゃった、こんだって、動くな、そっとたけんだ、あれはたけんだから、あれはな、これじーっと見ると光るからよ、たけんだ、コンタクトおかしいな。これ違うから、違う、光るからね、こうじーっとよく見て、そう、ナイスよね、たつかさん。なんなのこの時間。うっちゃー、それおっとっとっと、あ、セーフか、弱ったな。あれ、ここなんだ、確かにここなんだ。またかお前、変えてよもう。ね、今度はこの辺だから、いよいよ星野軍団の藤井式。野球チームだよねこれ、うん、今のボールはいけねえぞ。審判、俺はピッチャーが分かってますかと、大変危険なら分かっております。いいだろうな。え、ですから今のボールは本当に危ないと。ちょっと監督聞いてないんですか。やばい、この野郎なんか言ったら、今出てこい、本当だったらこの野郎。誰が言ったんだこれ。松葉です、ね、松葉です。いやいいけど、誰だ俺に対しては。なんかボケておめえぞ、ちょっとお兄ちゃん来い、ほらこっちに。俺を誰だと思ったら、どけってんだ、ほら。おう、なんだ今だ、お前。ああ、一発決まってるんだ、やってるとは関係ねえと思った。うわすげえ、一発ビシッと。いや、こっちにもバシッと。両軍入り乱れてるぜ。ああ、監督
ト君が怒り高くなっちゃったよ。誰だ誰だ、今ダメだ、誰だ、誰だ、誰だ、なんで水野この野郎、ほら頭に張っちゃったらよ。あ、来た伝説の、これ見てほしかった、先にね、逆に。最終日、終わってしまえば早いもんで、今日は一曲歌わせていただきます。大都会。果てしない。低いな、おい。夢を追い続け、あいつの日か。監督だからね、今。杉谷選手がバッティング練習を行っております。これが本物の杉谷選手です。昨日はスタジアムが土曜日にホームラン、あんま普通のヒーローインタビュー。これまで堅くなにその実力を隠し続けた杉谷選手が、昨日はベールを脱ぎました。堅くなに隠してた。眩しすぎる輝きに、どうぞ皆様ご注意ください。すごいよね、出場の人にいじられてる、かっこいい。さあ、どうですかね、やりますよ、今日も。いじられまくって、なんぼですからね。さあ、杉谷選手、はい、すごいね。バッティング練習中、聞こえてますよね。はい、もう全部聞いてます。本当嬉しいことなので、息に感じてバッティングしますけど、いや、僕の地元の友達が、バッティング練習だけを見に来てくれるようになったので。いや、あれは面白いからね。はい、試合はもう本当8時ぐらいにはもうみんな帰って、後から連絡が来て、バッティング練習今日良かったね。試合全然見てくれなくなった。バッティング練習褒められてるね、実際。さあ、そして宇野さんのヘディングですけど、はい、何回見ても、面白いな、見応えあるなというところで。始まりですよ、もう。その宇野さんと2人のロケに、そうなんです、はい、出てくれたんですか。だ、相当レアケースの、今回特別にということで OK いただいて、チンプレー誕生の地に帰ってくるという、 おかえり宇野さんという、宇野さん的には帰ってきたくないんじゃないかっていう。様子わかんないですよ。プレーが誕生した後楽園球場は東京ドームに生まれ変わりました。そこで今回は、あの伝説のヘディングをした場所、つまり珍プレー誕生の地を探そうという企画なんですが、果たして宇野さんはいじられるのを承知で本当に来てくれるのでしょうか。ちょっと、あら、ちょっと待ってください。ちょっと堂々としてますね、やっぱり。どう考えてもあの男ですね。本当に来た。いや改めてご紹介しましょう。元中日ドラゴンの宇野雅人です。いや、伝説がクリーですね、まさに。宇野さんといえばこの後楽園、やっぱほろ苦い思い出がやっぱりありますわね。まあ、ずっと40年苦いね。40年目突入、特別企画、宇野勝の珍プレー誕生の地を探せ。早速伝説のヘディングが生まれた場所探しスタート。しかし間違えた場合は恥ずかしい珍プレーが流れます。まず最初に宇野さんがヘディングの地として向かった場所は、さあ、ということで、はい、パラシュート前にやってまいりましたけれども、ここで山崎さんの判定がございます。宇野さんの、はい、あの名シーンが生まれたのは、はいはい、この場所ですか。この場所で、うわ、ありません。残念、宇野さん。なんか番組違うんだよ。いやいや、これフジテレビですから、これですよ、このやり方ですよね。そうですか。不正解だったので、まずはあの伝説の珍プレーを改めてじっくりとお楽しみください。さあ、ご覧いただきましょう、この打球の行方。おなじみ宇野さんがそのボールを出してくれた。ボールは大きく弾いて点々と。はい、ではお疲れ様。このプレーで宇野さんは、Nếu như một ngày anh không có như em từng trông mong, trong ôm được thế giới, liệu em có yêu không?驚きますけど、あの時やっぱりボールが一瞬どうかなっちゃったか自分でも分かんないですか、ああいう時は。どうですかね、分かんないっていうよりもね、必死ですよね。必死ね。
うん、素晴らしいですね、やっぱり。ホットでのチンプレーじゃないです、やっぱ。一番の思い出ってはその次の日ですね、またね。ホテルで新聞ありますよね。はいはい、もちろん。普通だったらジャイアンツに勝ってるわけです。わざわざ星野完投とかね。出るのに、一面が宇野です。あの一面でもスポーツもいいんじゃないかなと思います。いや、それだけのやっぱ衝撃的なプレーだったと。一言は、俺の一面取りやがって。そりゃそうですよね。続いて宇野さんが向かったのは、アトラクションのあるバイキングゾーン。はい、このバイキングゾーンがあの伝説のプレーが生まれた場所なんでしょうか。ここでは、あります。いや、もう分かっちゃった。もう分かっちゃった。もう分かっちゃった。あ、分かりました。宇野さん、またもや不正解。それでは蔵出し珍プレー集、続いて走塁編。さあ、ピッチャー動いたいせ。投げた、打った、ライトセンター、ライトが出てくる、ライトが出てくる、ライトが出てくる、ライトがボールを落とした。宇野選手が前の走者を追い越しましたので。なんで追い越しちゃったの。打つ、ライト線の大きな当たり、ボールを見る、落とした球を見て完全と走り出す宇野選手。大島選手を見向きもせずに。夢中になっちゃうプレーにね。だからやっぱ大島さんもあれ追い抜いて、あれも大島さん予想しよしかったね。落ちるんだよっていうのね。もう落としたっていうことがもうまず頭がパーンって、よし行ったろって言ったら前に大島さんいました。なるほどね。いや、前に大島さん、後ろにいましたよ、大島さん。あ、もうね、その時はもう。だんだん心も打ち解けてきて、久しぶりの遊園地を満喫するレジェンド一行。カメラ設置すんなよ、これ。続いて宇野さんが向かったのはフードコート。果たしてここが珍プレー誕生の地なんでしょうか。うわ、ありました。あ、だねー。よし、せっかくフードコートでございますから、ね、食事しながら、うん、ゆっくり宇野さんの珍プレー見ませんか。ちょっと、うん、貴族の遊び方ですね、これ。飯食べて。まだまだあります、宇野勝る蔵出し珍プレー。続いては守備編。あるね、しかし。あった、ショートは腰高い。高すぎるじゃん。宇野さん、後ろスライスしちゃったよ。やった。おっと、ピッチャー弾かれた。あ、飛んでる。誰だ、本当に。宇野さん、ダビダオリやっぱりよ。では続いて、おなじみの方です。この方、お分かりでしょう。そうなんです、宇野さん。ですよね。天を仰いで、ご覧ください。宇野式ラッキー。ふざけてるよ、トンネルはね。トンネルふざけてるよな。いや、でも当時フィールドもなかなか大変だったじゃないですか、イレギュラーも含めて。まあ、そうね。まあ、そうやって言ってくれればいいんですけど。ね、ちなみに上さんあれですよね、でも、うん、なんだかんだぜって言ってますけど、本出してますよね。うん、これ。あ、物あります。あ、こちらですね。ヘディング男のハチャメチャ人生だ。これもないよね。ヘディングが僕の神様とかじゃないですか。もう早くない。本当は。いや。1ページ目の大事なタイトルになってます。いや。ユニフォームがないとかいう。ちょっとそういう。ユニフォーム忘れられた時ね。宇野さん、宇野さん、あーじゃないんですよ。そうそう。いやいや、ピンと来てないですよ、みんな。あー、ユニフォーム忘れるよねとならないですよ。で、7番だったんで。はい。コーチの77番を出てゲームに出たの、うん。ただそれは向こうの、その監督さんが許してくれなかったら 出れないんですよ。え、相手はどこだったんですか。横浜です。で、許してくれて、そしたらホームランですよ。あら、出さなきゃよかった。すごい、やっぱ持ってますね。で、77番でホームランの経験があるんです。ありますあります。宇野さんが最後に向かったのは後楽園敷地内の何の変哲もない通路。するとストップでございます。お、そうなんです。今山崎さんが立たれてる字ありますね。私、はい、まさにこの 1,2,3 個目のこの三角ございますね。そう、これ、はい、
ここでございます。なんかこういう感じでしたね、はい、うわー、だから今日は異常に爽やかに見えて当時はね、当時は違うね。実際の地図を重ねてみると、あー、なるほど、まさにここが珍プレー誕生の地。40年ぶりに、これまたね、40年ね、いまだにまだね、でもどうだろうな、残り屋がいっぱい、やっぱ匂いますかこの辺はということで、こちらの方をちょっと置くのね、立てさせていただいてということで、これはもう誕生の地とさせていただきます、ね、はい、もうそれしょうがないね、でも本当しょうがない、ね、お付き合いありがとうございました。さあ大島さん、 OB の宇野さん、はい、どうだ、どんなコーチでしたか、うん、どっちかというと、まあ感覚で教えるような感じの人だったんですけど、まあ今の VTR 見るとなんか感覚でお話もされてるかなっていう感じがそうですね、なんとなくね、でもあのヘディングばっかりやっぱ注目されますけど、僕はあのフライとか外野手が取った方がいいと思うので、 あそこまで覚えるっていうのがやっぱね、うん、すごいなと。宇野さんの守備範囲の広さですよね。そうですね、はい、うん、ね、みおちゃん分かる、こう頭に当たってってしまう感覚が、あの頭ってちっちゃいじゃないですか、うん、命中率すごいなって思います。狙ったわけじゃない、あそこに命中させて打ったわけじゃないなって思います。女性がすごいっていう感覚なんだね。いやいや、だから女性はそういう感覚かもしれない、ね、さあそれ続いてまいりましょうか、うん、はい、続いてはハプニングチンです、うん、ドアラをここに置いて、つばくろはここに行ってと、ね、くるりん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 、あれうまくいかないね、もう強制終了はないじゃない、いや散々練習したじゃないですか。続いてのチンプレーは、えハプニングチはいはいはい、大体よ、はい、頼むよ、任せてください。あ、ちょっと待って、よっしゃ、よっしゃ、始めよし、取ってからの、ほら、いじめバコーン、よし、オッケー、バコーンどうしたの、いや、地面って言いましたんで、走るな、これな、走るぞ、うん、任せろ、オッケー、頼むよ、よし、オッケー、地面、よし、なんでこれなんか変なことか、練習してきたしな、これ取って、うん、地面、いや、なんで恥ずかしいよな、よし、練習の成果出てるぞ、なんで地面投げるの、うん、よし、あ、今度はね、いきますよ、はい、キックスター、やれてんだよ、お前、本当に信じてるから、いや、とはいえ、なんで俺投げたの、びっくりした、マジでびっくりした、信頼関係だな、信じてるからいけるんすよ、どうもギータです、ギーター、どう、どこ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 行った、どこ行った、これどこ行ったの、どこ行ったの、あれどこ行ったの、あれどこ行ったの、あれ、あ、上に打っちゃうんだよね、違うんだよね、うん、めちゃくちゃだよな、あで、ここに落ちてきたの、あっち行った、うん、芯に当たったんだけどね、ラメだ、行くよ、ほうほう、会心の一撃ですよ、行っちゃったよ、これラメが史上ナンバーワンかもしれない、ほってもしょうがないわ、うん、あれ落ちてるよ、これこれはホームラン、どうすんの、これどうします、これ会心の一撃でしたからね、はい、ちょっとどいてくださいね、うん、何ですか、これ何ですか、これは、え、一応立ってよ、どういうこと、分かんないから、何が来たから、腕タッチするんですか、もう見てくださいよ、これもう完璧ですよ、でかっ、もうあれなければもう場外じゃないですか、本当に落ちてきた、あ、もう場外だな、でも本当な、あそこ立てもんな、もうな、あ、いや何を話して、話す必要なんてないですよ、京セラドームルールどうでした、あれホーム踏ませて、京セラグランドルールによりインプレーでサードでタッグアウトといたします、京セラ嫌い、ほんと京セラ嫌い、あー、ここも一発ぶちかますぞ、オレードレー、よーし取ってやる、吉田が取ってやるぞ、よいしょ、ちょっとやっちゃった、
放射線ライターが転がってますよ。今のうち、今のうちだよ。おーれいってん、何が起こったんだよ。おい、いや吉田が取るはずだったんだけどグローブすぎて頭にドカン、ヘディング。宇野さんがね、宇野さんに憧れてんのよね俺って。うん、中日のね、あの宇野さんよ。うん、さあこれもバットを持っちゃダメよ。はい、お任せください。はい、ちょっと待ってください。 OK、 バットホーム、ここにしよう。バックホーム、いやバックホームよ、バックホームだって。だろうね、おバットそうだから投げてみ、だろういないとこ投げてみよう。なんでベースカバー入っちゃってるから。誰と何を間違えたの。びっくりした、こっち来たんだって。なんかしないなんであいつあっち投げた。うん、いや誰もいないとこ投げてみたくなっちゃってすいません。さあランナー一三塁、絶対に抑えてやるぞ。あ、いやランナーしたよ。うん、ここ OK、 ここ OK。 うん、二三塁にしとこう。うん、二三塁にしてよ。こっからだな。そうだよね、抑えてしまえばいいだけの話だよね。うん、最低でも言ってんだな。どうだ、どうだ、好きつけないんだ。すごいな、いただけたじゃないねえ、いちゃぬって言ったじゃない。好きつかれたでしょみんな。好きつかれた、ああみんなほら、いていないんだもんだってそこに。え、なんでなんでいないのにクリだな。おい、誰がいるのこれ。こんなことあるんだね。これもうなしにできません。これ一体なしにできませんかねこれ。いやすごいでしょ、ね、友達のマーキーにね言われたんですよ。さあどうぞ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 、おお、早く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 ボールを、邪魔だこの野郎。はあ、さあさあ、おっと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 どこへ投げてんだ、オラ。あんた。うわ、落ちないさ。じゃあまあ私もいいとこベテラン見せてあげようじゃありませんか、うん、ねえ、さあさすがに超えられないんじゃない小林さん。早いボールですじゃあいいか、行くぞ。どうだこれ、これ、465キロそうでしょ。わー、あれ、あーどこ行っちゃったんだ俺の、おー、ちゃちゃちゃ、だから帽子はしっかりかぶってると、かぶってるとは頭の毛まで飛んじゃうぞ、俺みたいにしっかりかぶってるのが俺山下だ、ほらほら、すいません。うわー、目が開けらんないよ、どうなってんだよ、本当に。おい、試合はどうなってんだ、誰か見てんのか。すげー雨、あら雨か、雨じゃしゃんねやな。落合さんのユニフォーム間違えてるの。落合さんのユニフォーム、どれどれどれ、落合さんのユニフォーム見てみよう見てみよう。え、こう、こやーやこやー、何だろうこのユニフォーム。ああ、ネーミング間違えてる。でも嬉しそうだね本当に。え、よいしょ。はい、どうもマートンです。マートンはヘナチョコサイサイ、こんなフライね、どうもマートンですよ。皆さん応援してくだ、
え、なんだ、え、ちょっと、やった何やってんだあいつ。あれマートン空気読める方ですけど、なんかおかしいぞ。空気が、マートンは空気が読める方ですから分かりますよ。ツーアウト。それでこれ何点入んだ今日は。おい、これはマートンの大失態。マートンの歴史に黒い部分がこれあることになります。マートン、この歴史はいじられたくない。さあ、二刀流の大谷見せますね。おい、おい、どうしたんだ、どうしたんだ、何があったんだよ。あれ、どうしたの、どうしたの。あれ、ちょっとキャッチボールまで二刀流じゃないからね。どれか一人で投げなきゃ。何でもマスコミが俺のこと二刀流って言うけど、そこまでじゃないからね。ちょっと考えて投げてよ。来た、藤川球児ですよ。これ何、9回裏の満塁ってパターンね。で、ツーアウトで迎えるバッター誰なのよ。あ、バレンティンね。よっしゃ、力の勝負行こうじゃない。藤川の高めの球、ね、お前に打てんのか。これですよ、これが藤川家の回転数が違うんだ。勝った、これ。あ、おらおら、はい、これでゲームセットね。はい、うわっ。はは、いや、怖い。ああ先っぽ、いや、絡められないよ。なんだこれ、おかしくなってきちゃって逆に笑っちゃったよ。逆に笑っちゃった。どうしたんだ、自分どうしたんだ。落ち着け、落ち着け。誰だあいつは。よいしょ、落とし芝居はこっちのもんだろ。勝ったよ、危ねえな。おい、よかった、よかった。あ、でも本当にすいません。なんだよお前。藤川球児だから。どうも、すいませんでした。藤川球児じゃなかったらもう怒られてるぞ俺。藤川球児なんだよ。まあ真剣勝負の中ではミスはつきものだと思いますけども、そういうこともあるだろうし、うん、だけどなんかあんなし謝られたら、うん、いやもう そんなんじゃないよって別にいいじゃん、別にチームのやってることだから。優しいね。でもさあ、村上選手にお伺いしましょう。はい、マグカフ投手の牽制球、何があったと思ったらボールがもう抜けてたっていう状況だったんで、そうボール向こう行ったみたいな。もうボールが意思を持って逃げ出したみたいな。ボールが向こう行ったぞ、ボールが逃げたぞって言って。そうですね、そういう感じだったですね。さあ続いてまいりましょうか。今年2月、天国へと旅立たれた野村克也監督。珍プレーが今なお愛されているのは野村監督のおかげといっても過言ではありません。40年分の感謝の気持ちを込めて、ありがとう野村さんちんです。コツを覚える世界で、コツを知ってる世界だからプロへ。おぉ、珍プレーのコツだもん。みんなとこ取ったやろ。取りましたよ。チンプレーに出てきそうやな。じゃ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 ーん。こういうのはディスコ行ったらこういうのはなるだろ。合わないなこの音楽。取れるんだなやっぱり。合ってますよ。すごい人だこれ。いよいよ、お、いよいよ決戦の火蓋が切って落とされるか。野沢さん、違うね。古田さん、うん、おう、ビシッと決まってるね。はい、ありがとう、ありがとう。バスに乗り込む。来たね、オンタイ。来たよ、オンタイ。ビシッと口一文字。はいはい、ありがとう、うん、はいはいはい、うん、貫禄だね。落ち着いてるね、やっぱり。冷静沈着だ、さすが監督だ。まずいね。え、どうした、バスが違う。何の、このバス何の。全然黒レスリング、まずいね、こりゃ。え、愛嬌だ、愛嬌。バス間違えって。
いいかお前らよく聞けよ。そうか、世の中のアルナミに勝つにはこういかなきゃいけねえんだよ。分かってんだろうな本当に。ダウンダウンシンガーこれな。長いな監督の話。なんか眠くなってきちゃう。よしバシッ。あらダメだな、あの振り方ダメだよ。腰が抜けてるよ。しっかりしろ、しっかり。よし、いいところを見せなければいけない。あいつが本物か偽物か、まあ俺に任せてけよな。ああ、喧嘩。こんなところで敬遠されてるじゃ、あいつは偽物だ。ああ、敬遠されたって撃っちゃう。そうか、二つやったぞ。本当だ、本当だ。ほら、だったら、よいしょ。やった、素晴らしい。君は本物だ。本物だよ。よしよしよし、よくやったよくやった。我が教え子よ。よくやったよくやった。監督、お疲れ様です。いらっしゃいませ。どうも。初めましてアンタッチャブルと申しまして、芸人の方知ってます。ご存知です。知ってます。あ、そうですか。売れっ子じゃないですか。そうしたらちょっと絡みやすくなりました。今のテンション全然違います。ビクビクしてたもんで、ね、ちょっと申し訳ございません。テレビでいつも見てます。あ、そうですか。監督のモノマネよくやらせていただいてるんですけど、アフレコ的な感じでやらせていただいてるんですよ、ね、監督よく言ってますよね。いや、もうやらせてもらってますよ。いや、本当に、いや、始めました、本当に。ありがとうございます。といった具合で、今ものすごいドキドキしてましたけど、僕も監督とお会いしたことないのに、やるのはいかほどかと思いまして、できれば許可をいただきたいなと思います。いいよと、どうぞ、どんどんやってください。本当ですか。あざっす。あざっす。すいません。ありがとうございます。正直、僕の真似は難しいでしょ。いや、難しいですね、うん、やっぱり心底やっぱちょっと嫌味な人間にならないといけない。あれ、なんちゅう趣味だおい。まったく、どうしたの監督。え、不甲斐ない試合して申し訳ない。うん、そったらドラマに。クソ、ありゃ、チンプレーや。チンプレです。使われそうやなこれ。はい、使わせていただきました。チャンス。あら、どうだ。ああ、うまくいかないね監督。あんたの見飽きたろ。タイムリー欠乏症はもう永遠に続いてんだよ。誰かぼやきを止めてくれ。もう死ぬまでぼやいてねえよ。うわうわ、入っちゃった監督。え、どう、一言監督。それだけ。監督、本当に監督、ああ、一言監督。こういう時もあったんだよな。うん、ありがとう、ノムさん。社徳さんね、やっぱりこうメディアというかね、うん、記者の皆さんのエンターテインメントをね、こう見せてくれたという。ノムさんは本当にああいう、なんつうんですかね、対応の仕方をしていながら、うん、テレビをよく知ってましたね。今こうやってね見てますとね、少しでも野球が注目されるように、うん、ですよね。例えばヤクルトの選手が注目されるようにだとか、うん、っていうことですよね。藤川投手いかがでしょう、監督の時に。僕そうです、1年目に野村監督もタイガースの1年目で、はい、同じで、でも厳しかったですね。厳しかったですか。やっぱり無視、称賛、非難って言うんで、うん、二流はまず無視、うん、で一流選手は称賛、うん、で超一流選手になると非難をされるんで、うん、そことどう向き合うかを選手が覚えなきゃいけないというので、ドラフト1で入っても無視から、
で当時新庄さんがチームのトップだったので、うんはい、新庄さんにはメディアを通して厳しく言うんだけれども、うん、実は2人の関係は中で食堂とかではものすごい2人だけの関係があったらしくて、自分たちはそれ知らないんで、あの新庄さんでも怒られるんだということで、あ、それは当然無視だわなと思って自分たちを磨いてましたね。だから話しかけてもらえるように。はあ、独裁ね、もう最高の話ですね、こういう話は。まあすごく今得てるものは大きいですね。